カキの森を慕う会が活動を行っている。モーネワンカキの森を慕う会は、環境運動である。森は、海の恋人運動を推進している、宮城県気仙沼市唐桑町の漁民の集いの名称。代表は、畑山重徳。高度経済成長時代に失われた、豊かな海を取り戻すため、森は、海の恋人運動を1989年より、推進している。 気仙沼市在住の歌人、熊谷隆子の歌、森は海を、海は森を恋ながら、悠久よりの、真夏麦ゆくより名付けられた、森は、海の恋人というキャッチフレーズと共に全国に、その運動の輪が広がり、漁民による森作り、森と川と海を一体として捉える、環境認識、子供たちへの環境教育のシンボル的な運動として位置づけられている。 2002年度にグッドデザイン賞の新領域デザイン部門を受賞。海水と河川水の交わる、気水域での生物生産にとって、重要な養分は、上流の森の腐葉土を通過した、河川水、地下水が運んでくることに、漁民たちが気づき、気仙沼湾に注ぐ、大川の上流域の岩手県室根村の室根山に、地元の人々の理解のもと、紅葉樹の森を作り始め、 これを、下記の森と名付けて、森と川と海が一体のものであるという運動のシンボルとした。その後、植林は、室根町、矢越山へと場所を移し、毎年6月に行われる。森は、海の恋人植樹祭には1000人を超える全国の人々が集う。また、同会は、気仙沼湾に注ぐ、大川の流域住民、特に子供たちをはじめ、 全国の子供たちへの環境教育活動を、気仙沼市唐桑町のモルネ湾に置いて続けており、2010年にはその数が1万人を超えた。平成21年5月11日、下をいの継続と、さらなる発展のため、特定非営利活動法人森は、海の恋人を設立。同団体は、東日本大震災で甚大な被害を受けるが、寄付等により持ち直し、 現在も積極的に海の環境保全に努めている。グッドデザインアワード。ありがとうございます。